よいしょよいしょ。はい、そのわけで後半戦のスタートです。いや、前半戦は亀に2人ともやられるというね、素晴らしい動画になってしまったんですけど、後半戦はね、亀以外に何かいい爬虫類じゃないものをね釣りたいと思います。よっしゃ。いやー、ダメだ、わかんねえこいつら。ダメか。ただ晴れただけ。はい。怖い。これバッテンだね。やったぜ。おお、なんだ、でかいのか。あー、ゲッター。なんだ。カメか。ここのカ
よし。しかもお前のよりでかいし、このカメ。もうでかいのは頑張ってあげる。無理やろこれ絶対。いやー、いやー。もうやめていただきたい。これの入れ食いとか言ってるマジで。うわ上がってきた上がってきた。うわおわ立ち上がっ最悪よ。うわ使ってるだけやね。いやー動いてる動いてる、超動いてる。カメ狙いです。あーマジありえんマジありえん。浮きが上がってこねえんだけどな。すげえ今度深くまで下がってやがる。もう一度
びないね。多分これ皮膚でしょ。甲羅のあるあ大変だった。まさに死闘だった。気持ち悪い。気持ち悪いなこいつ。あちゃちゃ。お前針がなくなるやんけ。でかいな、でかいな、これ気持ち悪いな。ドラキュラとかいうやつじゃないけどこれ。あーだね。気持ち悪い。この牙。毒持ってんのかこれ。わからん。毒までは持ってない。すごくないこの牙。まさにドラキュラ。恋してね。リリース。さよならドラキュラさん。おお、はるか遠くで激闘している人がいる。なんだろう正体は。正体は何だろう。正体は何だろう。あははは。よいしょ。遠いな、遠いな。よいしょ。イエス。か。あ技い太いしそうやった。バレた。はい、そんなわけでお疲れ様でした。いや前半戦と後半戦でね、前半戦はカメ、後半戦はドラキュラっていう魚に襲われるという珍事でした。いやでも磯はやっぱいろいろとねあって面白いですね。でまたSS さんの指導のもと、モザイカ磯場に行ってみたいと思います。それではまた。動画を見てくれてありがとうございます。よければ高評価、チャンネル登録をお願いします。